最初にその歯車 の, そのビジネスをこうやっていこうってなったそこの時代性だとかですね、何がこうきっかけになってここのビジネスが始まったんでしょうか。あの私の祖父が、はい、祖父は呉服屋だったんですね、はい、でその呉服を近くの歯車工場に販売をしたと。もともと呉服屋さんからスタートをされて、はい、でまあ、結構いいお得意さんでたくさんを売ったんですけども、はい、まあ、だんだんその売ってたお客さんがこう経営が状態が思わしくなくなって、まあ、話を言うとお金を貸すようになったと、でそのお金の回収が滞るようになって、はい、それでその当時祖父が呉服屋の商売はまあうまくいったんですけども、はい、ちょうど中国戦争が始まるような時期で、これから先呉服をやるのか鉄工所をどうするのか、まあ、貸した金は返ってこないしということで、まあ、多分悩んだと思うんですけども、はい、鉄工所をやろうと。もともとお客さん先でいらっしゃったわけなんですね、はい、でお金をこうお貸しして、うん、それがきっかけで、まあ、鉄工所に入るようになったと。しかもそのなっても呉服屋ですから、はい、技術も何もない、うん、でどうしようかって考えた時に自分が丁稚に入った呉服屋さんがあるんですね、はい、でそこのご主人に相談をして三菱重工業の偉い人を紹介をしていただいて、それでそこの三菱重工業と仕事ができるようになった、その頃だって三菱重工業って大変な会社ですから、はい、そういうところと取引できるようになったのはやっぱりそういう呉服の仕事でお世話になった方の紹介ということで、まあ、祖父もまあ運が良かったんでしょうかね。そこから最初は歯車 の, その部品メーカーとしてなりわいこう事業をされていって、そこから用途が広がっていくわけですか、うん、そうですね。で、まあ、三菱重工業をメイン、まあ、あのマルコにあったんですけどね、はい、まあ、そこに商売させていただいたのが始まりで、だんだん量が増えてきて、まあ、そのうちその人の面でも応援をいただくとかいうことでお世話になってやってきてます。一時は売上の6割ぐらいがもう全て三菱重工業さんだった。それが今はもう 18% ぐらいまで落ちてきてる。売上自体が変わらない、他が増えたんでシェアが落ちてしまったという関係なんですけど、まあ、そんなことで今やってきてるということ。現在の売上比率としては、その歯車単体が 30% で、残りはその組み立てだったりとかコンポーネントだったり全体もとプロデュースしてっていうところをこう売上の比率を占めているとおっしゃってたところで、そのいつからですね、大体いつ頃からそういうふうにこう、いや歯車単体だけではいけないぞっていうふうにこう気づかれて、どんなきっかけがあったんでしょうか。まあ、昭和30年代に、まあ、三菱重工業さんから仕事いただくんですけど、どっちかというと数の少ないものが多い、ちょっとこれやってみないかってこと、あるいは急ぎの仕事だとかってもらってくるわけですね。でそれをこうこなしてやっていく、そのうち、まあ、当時経済高度成長の中で仕事量が増えてくる、で増えてくると、お客様はじゃあ今度うちでやるからいいよと、それで引き上げてしまう。自社でもうやってしまう。量が増えてくると、まあ、お金ありますから、うん、自分のところで設備を入れて、うん、ラインを引くなりして、うん、安く作るからもういいよと、うん、そういうことが何回かあって、で私の父の代ですけども、やっぱりこのままこの歯車だけではやったんではやっぱり難しいということで、コンポーネント組み立て品に、入っていきたいということで、うん、まあ、最初は外部から技術者に来ていただいて自社設計で、まあ、減速機だとかポンプみたいなものを設計して作り始めたというのが最初です。まあ、でも始めたんだけどなかなかそんなすぐうまくいくわけじゃなくて、まあ、そういう中でその時もまたお客さんに、まあ、三菱重工さんにから人を来ていただくとか、あるいは教えていただくとかってして、だんだんうちとしての力を蓄えていったということです。でうちのプロパの人間を鍛えていただいて、まあ、今日があると。だから今はもうほとんどプロパの人間で設計をしてやってきていると。だからまあ三菱重工さんには今売上シェア下がりましたけど、まあ感謝しなきゃいけないというふうに思います。すごいご縁ですね。そう、
ところにチャレンジをしてまた試行錯誤をされたアメリカ事業があると伺いました。そのあたりどういう、まあ、エピソードなのかという。うちはアメリカのキャタピラーという会社と以前から取り組みしてて、で結構輸出もたくさん輸出してた、はい、でそういう中でキャタピラーからアメリカへ来て作れと、うん、日本からじゃあ遠いし、はい、為替のリスクもあるし作れとこういう要請がかなりあった、はい、で当初はもううちはそんな力ないからできませんって断ったんだけども、ある時向こうにあるそのエイボンギアという、まあ、小さな歯車メーカーがあって、そこのオーナーがもうリタイアすると、うん、で息子がいるんだけど後継がないと、はい、で僕は歯車買わないかって言うんですよ。まあ、それなら始められるのかなって思ったのが間違いのもとで、まあ、一番調子のいい時にまあ買ったんですね、はい、で買ってうちから人を派遣して、うん、まあ、作り始めた、うん、でまあ当初良かったんですけども、やっぱりその中でこう、まあ、景気のやっぱり同じような波があって、一時はまあだいぶ売り上げが伸びたんですけども、うん、やっぱりこう最後に景気が低迷してた時にやっぱりいよいよも赤字が積み重なってきて、うん、でかなり投資もしたんですね、うん、で投資負担も重くて、はい、アメリカの銀行って、まあ、日本の銀行もそうなんでしょうけど、まあ、非常に厳しい条件があって、続けられなくなって、うん、結局撤退をしたと。で、まあ、その時思ったのはやっぱり経営の失敗としてはやっぱりうちから人は出したんだけども、うん、トップは現地の人間にやらせたの、うん、で技術系の人間なんですけど、はい、やっぱりそのお金に責任を持ってない、お金のことは大久保に言えばいいという感覚でやりたいという気持ちが非常に強くて、まあ、仕事はまああるわけですよね、はい、例えばそれをパッと食うと、うん、食べると設備が必要だという話になって、まあその辺がやっぱりちょっと甘かったという、うん、まあ、そのためにまあ行き詰まって売却をしたという、うん、でまあキャタピラがメインのお客さんでやってて、うん、キャタピラにも助けてくれということを言ったんだけど、やっぱりその辺はやっぱりアメリカもねビジネスライクに割り切りますから。それは当時年代でいうといつ頃で、大久保会長はおいくつぐらいの時ですか？いや最近でその昔の話じゃないですよ、今から10年前ぐらいかな。だその前からですから、うん、その前に結局20年ぐらいアメリカでやりましたから、はい、経営者が現地の方で働く現場の人はこちらから派遣をして、お金の方のね、はい、うん、責任者として一人置いて、はい、で途中からまあ製造の人も行ったんだけど、やっぱり、まあ、今中国ありますけどね、やっぱりトップは自分の会社から出して、はい、お金も責任も出してやるというのが一番、はい、海外出る場合には一番いいのかなと。このご経験から今の今までのこうその後のですね、あの経営にこう息づいてるなって、こう紐づいてるなって思われるところっていうのはありますか？やっぱりしっかりして自分でやらないと、うん、誰かに何か助けてくれって言っても誰も助けてくれないから、うん、まあ、そうならないようにきちっといいものを作って、はい、うん、キャタピラはアメリカの会社を助けてくれなかったけども、いまだにうちからギアを買ってくれてるし、うん、